外食。そんなことやってない。やってない。小さい子がいるとね、早めに食べて。予約
さんなんだよね。もう全然来ないよ。もう帰ろうか。100個テニスか。同じじゃないの。ね。あと何人？よっしゃ。お茶。ゆっくり食べようね。出ないとはね。そうなんだ。
そうそうそう、しょうがない。あ、はい、はい、ありがとうございます。サラダバーの鶏ガラとチーズバーのカップとドリンクバーのグラス、それにはでもご飯を持ってきたらあれ
じゃあ俺ポテサラ食う。あ、そう。待って。熱いよ。髪の毛にかんない。食べたかな？
食べる。動かしたら。フォークみたいな。ナイフフォーク。時間は少なくなりますので、お気をつけてお召し上がりください。40g があります。ワイトソースマーカーにあちらのパワーコーナーにございます。注文のしの以上でおそれでしょうか。ゆっくりお召し上がりくだ왜?
やめとくかこれ。ポイントカード、スタンプカード、キックカード、弱の会社など、失礼いたします。ありがとうございます。